先日、沖縄に行った際にやったもの、買ったものが届いたので紹介したいと思います。こちらです。これは沖縄でいうヤチムンってやつですね。陶芸を久々にやりました。意外、いい感じにちょっとできていて、個人的には大満足です。どうでしょうか。一応お茶碗と小皿を作っている形なんですけど、小皿はちょっと形が面白い感じになってます。大根の葉っぱで作ったふりかけが完成しました。作ったお茶碗です。いい感じ。あとアマゾンでちょっと購入していたものが届いたので紹介したいと思います。撮影用のライトですね。ちょっと小型なものを一つ欲しかったので買わせていただきました。一応中身がこういったものになります。軽くて持ち運びに便利かなと思って買いました。中に入ってるのはこのライト本体と、こちらの充電用のケーブル、あとこれ三脚とか、カメラのフォトシューにつける用のやつもつながっていて、あとオプションでついてます。意外とこういうのが便利かなと思うんで、あと持ち運び用の袋もついてました。テーブルの上に置いてみると、こんな感じです。これ色が調整可能で、こういった感じで色が変わっていくんですけど、すごい使いやすいなって思ったのと、何個かシミュレーターがあって、こういうキャンドルライトっぽい形もあったりはします。お天気がいい。今からちょっと遊びに行ってきます。渋谷は人が多いです。わあ、ここら辺にいるはず。あ、いた。いた。おお、ならすんな。やめろやめろ。腹立つからやめろ。ムカつく。ムカつくこの人。来ました、お台場。お台場。いや、我らがって別にそんなあれに行くのですね。あー、富士。いや、誰も。ちょっとちっちゃめかな。おいで。これかぶれんでしょ。何それ。つけ麺いいです。はい、つけ麺大好きなんです。写真撮るから。
ハンモックドラー。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。お疲れ様でした。